れもういる？全然私の方誰もいないんだけど。え、みんな見てるの？あ、爪伸びてる。爪長い。え、いる？みんな本当に見てる？あ、見てる。ちょっと待って、見てる。あれ、なんで私の方はさ、あ、できたできた、コメント。あ、いるんだね。いるんだけど、いるね。あ、よかったよかった。でも一生さ、視聴者数みたいなやつ一生ゼロなんだけど、これ悲しいんだけど、なんか。え、ゼロ？あ、でも見てるね、見てる見てる。あ、すごい、なんか初見とかビギナーとか出てくるのこれ。知らんかった。え、これ今何人か教えてもらっていいですか、コメントで。視聴者数、私のやつ出ないから。あ、いるんだね、ちゃんといるんですね。お、1101100。あ、出た、2万3000ぐらい。まあまあまあ、これは別に嘘か本当かは置いといて、よかった。でもそういうあの参考資料として、すいませんね。こんばんは。こんばんは。今日は12月11日金曜日の農業日を担当する斉藤飛鳥です。どうも。今日ちょっとここいつもと違う、いつもっていうか私ほんと久々なんですけど、の業日は前回と全然違う場所でやってます。紹介できるものなんかないかな、ない。なんもない。でもちょっとライティングがなんか家みたいですね。のぎ呼びってどうやってやるんだっけ、忘れちゃったんですけど、あ、ご飯屋さんじゃないです、ここは。ご飯屋さんではないです。楽屋でもないね。蛇口、蛇口はないよ、あれは。あれは蛇口じゃないよ。あれはね、ドアノブ。え、でもここにドアあるんだ。ドアノブですよ、あのガッチャンっていう。そうそうそう、気になるよね、どこなのか。まあスタジオみたいな。まあまあ、家よ、家、家、家でいいよ、もうここ。居酒屋の個室感が否めないだって。違うってば。仕事ですから今。え、これなんでディスコみたいになるの、この。すごいね、すごいこれ。さあ、のぎ帯は最初は何してた、前回のメンバーの宿題を紹介してました。これですね。レンか。え、見た？みんなこれ。どういうこと？レンか。怒らないでくださいって書いてある。かわいいね。あざとく告白してくださいだって。こんなのだって私がやると思いますか？怒ってないよ、怒ってないけどさ、だってわかんないもん。あざとく告白って何？あざとい人って告白とかするんですか？するか、わかんないんだけど。わかんないからとりあえず後回しでいい。とりあえずね、多分やらないと思っててください。
だから別に視聴者数が増えてからやるよっていう、それこそあざといやつではなくて、気が乗ったらやるけど乗らなかったらやらないですね。そういうことで最近皆さん何してましたか？あ、山下みたいなことってこと？あざとくって、山ってあざといのかな、あれあざとい？ああ、工事中見ました？最近の工事中、みなみちゃんの、みなみちゃんに続けみたいなやつ、かわいい声選手権。見た？あ、見たんだ。アスもね、そう、本当にああ頑張ったよね私。何なんか出てきた。何カウントダウンしてる。何これ、何も起きないんだけど。何むずショールームむずでもいつもよりコメントがちゃんと読めますね私。いつも霞目で読めないのに、照明がいいんかなやっぱ今日。あ、また来た、また来た、ほら。何、え、みんなにも見えてんのかなこれ、見えてる？何これ、カウントしてるんだけどなんて書いてあんの、何。あ、なんかすごい増えてるよ、さっき十何秒だったのに40。あ、ほらほら、怖い怖い怖い、何、怖い怖い怖い、これ何怖っ。1分なったよ1分。え、何これ、怖っ。怖いけどカウントダウンだって1分半、2分あるからね今。2分あったらもうだって何でもできちゃうじゃん。何これ、分かんないね、分かんない。あ、3分なってるよ何これ分からん、分からんけど。最近何してました？急だよね、急だけど。私なんか最近あったことメモした気がするんだけどちょっと覚えてないや。でもすごいコメント読める今日、嬉しい。私いつも全然読めてないですもんね、めっちゃ嬉しいな。でもさ、私コンタクトを最近ずっと目が悪いんで普通の何透明のコンタクトずっとしてるんですけど、何年もね。こないだなんかなんだっけな、あ、ちょうど今日じゃない、高校生クイズのなんか事前番組みたいなやつがあって、それん時かな、かなんかの収録の時にカンペ、いつもなんか喋るコメントをさカメラの下にこうスケッチブックとかでさ出してくれてるじゃないですか。あれが全然見えなくて、でいくちゃんとかにそれこそ、あ、そんな見えないんだみたいな、大丈夫みたいなこと言われたから、ついに眼科に行ってコンタクトを変えてきたんですよ。そしたら前のコンタクトちゃんと測ってずっと使ってたのに、もう2年3年ぐらいずっと使ってたのに、コンタクトつけてた時の視力が 0.3 しかなくて、それ見えるわけないですよね。だからちゃんと変えてきましたコンタクト。でも1ないかも、コンタクトしてもあるかな。カラコンは入れてないですね。でもカラコン、私がキャラクターやってるやつ持ってるよ私も。それもちゃんと私の度数になってるんで、なんかつけてみようかな今度。そうそう、ライブでさファンの人とかさ見つけられないよね、そんな状態だったら。
そうなのよ。でも変えたからもういつでも OK、 いつでもライブできるんだけど、どうですか？ブーブーブーなってますよ。私前の乃木曜もなんかスタッフさんの電話かなんかなった気がする。ライブねしたいよね。あ、私あれ見ましたよ、4期生ライブ。え、4期生ライブですよね。うん、4期生ライブ見ましたよ。見た？みんな見てどう思ったかな。私なんかびっくりしたことあった。あ、さくらだ。エンピーのあの煽りん時のなんか乃木坂みたいな言ってるやつのエンピーの声がめっちゃ太くて大きくてびっくりした。本人に言っといた。でも喜んでた。ね、声出てましたよね。あんな声出るんだと思って。今何分？あ、もう2、あれ？な？私何分から始めたんだっけ。10分？ 15分？ 15、10ってことはもう10分くらい経ってるってことは、あ、まだ別に平気？まだいっか、喋っとこう。4期生誰が良かった？誰が、あ、あやめん可愛かったですね。あやめん、なんか飛んだ今。え、なんか飛んだよね絶対。あ、ほら、なんか飛んでる。何何今度はなんか飛んでるよ。なんかピンクとか青が飛んでた。あ、なんか飛んでる。ほら。あ、私かっこいいって言われてる。かっこいいっていっぱい飛んでる。え、すごいね。こんな感じだった。あ、ほらすごい。こんな感じだったっけ。え、面白いねショールームって。すごい。あ、今度ピンク飛んでるわ。すごいね、面白い。あ、カッキー、うん、カッキーも良かったよ。カッキーもちゃんと見たよ私。4期生ってやっぱみんなタッパがあるからさ、タッパっていう、なんかすごいスタイルいいねみんなね。あ、そう、私やんちゃなやんちゃんめっちゃ好き。あのなんだっけ、あの番組スキッツもね、時々なんかパッてつけたらやってたりして見るんですよ。やんちゃなやんちゃん好き。初見って人すごい多いんですね。そうなんだ、みんな初めまして。スキッツね、あれだもんね、3期生も出てるんですもんね今。あれも見たよ、ヤマとウメがなんかここにクリームつけてるやつも見たし。結構見てるな私。スト子が人気なの？後輩が好きなんですねっていうか、別にみんな好きよ私。あれも見たよ、いくちゃんの FNS とかも見たよちゃんと。
またなんか飛んだと思った。でも一生ありますね、このカウントダウンが。大丈夫これ、一生あるけど。新曲、新曲新曲、新曲は私もう MV 見た、新曲もう見た。いい曲じゃない？なんかメロディーがさ頭に残りますよね、あれね。読んじゃうなコメントね。何喋る？あと、あ、そうねそうね、確かに最近のね話だと、もう一個あって、あのバーティカルシアターアプリだって、そういうアプリのスマッシュっていうのがねあって、最近始まったやつなんですけどグルメの坂道みんな見ました？あ、知ってる人もちゃんといるみたいですね。そうそうなんか今日観客がいるんだ、横に観客の人いる、レフトか違う、そうじゃなくてグルメの坂道はメンバーがリレー形式で MC を務めて食レポに挑戦するオリジナルバラエティシリーズ、12月9日から始まってます、独占配信。なんかあの皆さんあれですか、フォーリンデブハッシーさんって知ってます？なんかメンバーに聞いたらあんまこう、なんか顔見たらあーあーあああみたいなって人が多かったんですけど、私めっちゃブログ見てて、その方がなんかおすすめのお店とか美味しい料理を教えてくれて、で普通にみんなが食べに行くっていうだけの楽しい番組なんですけど、第1回目の放送、私が前編かな、がもうその9日に公開されてて、私はね、なんて言うんだろう、和食を食べに行きました。フグとか食べた。フグ食べたいな。フグの唐揚げが食べたい。美味しかったな。お腹すいたね。お腹すいた。で、それの次回の配信が12月14日、私の後編が配信されます。14日って誰か誕生日ですよね、メンバー。あ、メンバーは違うわメンバーはでもさゆにゃんだよね、井上さゆりさんが誕生日だったけど、あのスタッフさんでね、私たちのいつもお世話になっているスタッフさんが誕生日だから絶対見ましょう、関係ないけどあとは喋んなきゃいけないことは、あ、そうだそうだ、乃木帯選手権をやらなきゃいけないんですね。そろそろやっとくか。今週の配信メンバーで競う、争う
野木帯選手権をやりたいと思います。今週の競技はたくさん答えようです。もう宿題宿題うるさいな。野木帯選手権だって言ってんだよ。ちょっと待って、ボックスの中から、このボックスの中から紙を引いて、書かれたお題にちなんだ単語をたくさん書きます。たくさん書きます。制限時間は46秒です。週の中で最もたくさんの単語を書けた人にご褒美として素敵なプレゼントが贈られます。くじを引いて46秒で書けばいいのね。 OKOKOK。ここに書いたらいいってこと？あ、え？あー、なるほどなるほど。1ページにバーって書いちゃっていいんですね。じゃあまずお題を。出てこない。出てきた。お題、え、これでもさ、お題を引くでしょ？引、まあいいか別に。スポーツ、じゃあスポーツで単語を、スポーツにちなんだ単語って何を書きます。よーいスタート。え、わかんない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 。え、何、え、何、あと、あー、そういうことか。ちなんだですもんね。ちなんだ。なんか言って。あー、なるほどなるほど。あー、ありがとうございますありがとうございますありがとうございます。あー、なるほどね。あ、終わり終わり。あー、いや、待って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 。はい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 、書いた。合ってる？合ってるよね。1,2,3,4,5,6,7,8,9,10,11,12,13,13,13個。え、なに、カンニングなんてした？私してない。カンニング？カンニングなんてしてないよ私。今コメントオフってたし、知らないでしょ私がオフったの。で、何個だったのか忘れちゃった。多分13個ぐらい。え、梅すごい、梅が15個。じゃあ梅に負けたんだ私。負けた。なんだ、13個でした。まあいい方じゃない。負けた。じゃあ梅にご褒美が行くんだ。でも梅ってことは、こうご褒美なんなんだろう。いつもなんかこう分けられる系だったら、梅ってことはやっぱり優しいから分けてくれると思うんですよね。あ、カオスオブマスターって言ってる人がいる。ソングマスターの人会いたいな。あと私あれだ、あのさ、バイトルのさ、ドリームバイトあるじゃないですか。あれすごい、前に出た時にさ、あの霜降りさん、せいやさんに、なんか私とマイアンが出てるスマートニュースの CM の、なんかあのシーンってなんとかなんとかだったのみたいな聞かれたんですよ、その CM について。なんて聞かれたんだっけ、なんかあのまとめてって私がやった後に笑ってるんですけど、あれが素の笑いなのか、あの笑ってくださいねって言われて笑ったのか、どっちだったのって聞かれたんですよ。で、素の笑いって私言ったんですけど、
そうだったなと思ったから言ったんですけど、でもよく考えたらあの CM なんて一発撮りじゃないじゃないですか。だから何回か撮ってるから素じゃないなって思って、なんか嘘ついたことになってるから否定したくて、それしといてくれません皆さん。お願いします。で終わったので次回のメンバーに宿題を出します。え、鼻にインクついてないよ。何ついてないよ。え、ついてないよね。びっくりした。意地が悪いな。なんだ今の。2人3人ぐらいいたぞ。見るぞ後で名前。宿題はこれに書くんだよね。でも次回のメンバーまだわかんない。え、これで書いていいんですか。あ、これで書いていいんだ。どうしますか。宿題出す前にやりなさいって書いてあるんだけど、なんで。レンカにやるわ。じゃあ私どうせまた仕事ですぐ会うし、レンカに向かってやるよね。みんなめっちゃ言うじゃん、宿題やれって。でもさ、しょうがなくない。だって蓮華にはやるんだよちゃんと。しょうがなくない。後ろに誰かいるって書いてある。怖っ。怖っ。何、やめてよ本当。いや本当別にやらないやらない、あの蓮華にやるから、それでよくない。だって私こないだの工事中本当に頑張ったよ。私許してよ。お願いお願いお願い。もうだって時間だし、そろそろ。とりあえず次回の人に宿題何出したらいいかみんな教えてください。お願いします、宿題。あ、そっか、この宿題を次の人に回したらいいんだ。すごい明暗みたいに言ったけど、いいんじゃないそれでね。いいよね。ほら、いいってみんな言ってる。そうしよう。なんて書いたらいいんだろう。次回のメンバーへ。次回のメンバーへでいいのかな。次回のメンバーへ。殿下の時は、アスカさんへだもんね。でもまだ内緒だから。次回のメンバーへ。レンカからの怒られるかな、レンタンに。まあいっか。あざとく告白してください。殿下からのお願いです、よろしくお願いします。ハートつけとこう。アスカより。できた。
回しました。次の人に。それが大人のやり方かだって。面白いねみんな。どうしたの、みんなそんな面白い人だったっけ。面白いね。だから優しくしてもらっていい、そんな怒らずにさ。じゃあこういうことで次回の方よろしくお願いします。じゃあもうそろそろお時間なので配信終了したいと思います。アスカちゃんのおかげだよ、だって面白いのが。なるほどね、そうやって持ち上げてくれるのね、ありがとうございます。じゃあ次回の乃木曜日はちょっとまだ誰なのかは内緒ですが、時間など決まり次第ショールーム公式ツイッターでお知らせします。さらにこの後無料ニュースアプリスマートニュースの乃木坂46チャンネル内で乃木曜日アフタートークを配信予定です。そちらもぜひチェックしてください。それではさようなら、皆さんありがとうございました。あとちょうど5秒でカウント消える。2 1 0さよなら。